ちょっとまあ話しながらはい、ありがとうございます。と思うんですけど、はい。そうですそうです。あ、これも花満点でかけついていて、今の仕事がすごく僕楽しいっていうか性に合っているというかのベーカリーだったんですけど、ホテルの分業制なんですね。なんかだんだん自分の記事人にあれこれされるのが嫌になってきててもう自分でやってみようかなって。でも本当無謀すぎましたけど、でもなんとかなりましたね。あとこれにホワイトチョコ包んで焼くんですけど、まあチョコ尽くしみたいなパンで、僕なんかもともとうまみのあるパンがすごい好きで、日本ワイン結構好きで、まああちこちあと買って飲むんですけど、はい、日本ワインも結構うまみっていうのを感じるワインが割と多いなとか思いながら飲んでたりするんですけど、香りがめっちゃいいんで、もしよかったらちょっと嗅いでみて食べてみて。僕それ使い始めた時にこんなパンが焼けるとは思わなかったです。花満点で。それぐらい絶望してましたから花満点に。でもその間にも農家さんがめちゃくちゃ頑張ってくれてました。だから昔の花満点と今の花満点、この辺っていうか全然変わったと思うし、すごく良くなりました。埼玉独特の土地の香りのするパンが焼けるんで、その辺がちょっと面白いなと思って、これに関しては手でいつも混ぜてます。でもなんかパン作りしてて楽しいみたいな瞬間ってあるんですか？やっぱりカンパーニュがめっちゃかっこよく焼けた時ですよね。バタールとか、まあカンパーニュなんで塩と酵母と水とか、まあ粉だけですけど、なんであんなものが焼けるんだろうっていう、その魅力っていうか、毎回でもちょっと思い通り焼けなかった時の悔しさがすごいんで、すごいストレスですね。カーってなりますね。すっごい疲れます。それがもうここで入れないと、もうその後が追っかけてくるとか、猶予がない時がやっぱりあるんですよね。パン作りしてて寒い時とかそうなんですけど、いやもうオーブン巻いてないしなーって、もうしょうがないなーとか、もう少し粘りたいのに粘りたいとか、やっぱり一日の中にそういう時間がやっぱ何回か訪れるんですよ。まあ今入れときゃよかったとかなんか今日のはよくいいバゲットが焼けそうな気がします。ちょっと待ってね、多分もう2分か。よいしょ。今自分の焼けたこのフランスパンとかを見ると、いや昔の僕だったら想像できなかったろうなっていうぐらい。本当ですか？こんなパンが焼ける粉だったんだって理解できてないって意味です。
そういうことか。自分の技術は別にそんなに大して変わってないと思うんですけど、この花まんでは諦めなくてよかったっていうのが大きくて、僕はでもこの粉にだいぶ職人として育ててもらったと思ってるんで。北海道産とか他の品種では得られないなんかアドバンテージ。一番はバタールとか2日目が美味しいとか、1日経って袋開けた時のバタールの袋の香りが尋常じゃないぐらいうちのすごいです。本当にいい香りです。だからそういうのがいっぱい分かってきて、こっち先入れたい。でもこれ出しとこう。これ出しておきます。あともうちょいだな。もうちょいだな。フランスパン焼けたといいよこれ。よいしょ。よっ。今日の生地の感じだともう5分早くてもよかったなってぐらいな感じでした。5分が違うんですね。そうなんですよ。っていう葛藤をみんないっぱいやるのね。パン屋さんやってんじゃないかなと思うんですよね。5分違うとどうなんですか。なんていうんですかな、シャキーンとしたんじゃなくてちょっとデレってしたパンが焼き上がるみたいなイメージですかね。意外としっかりした色づきのパンが焼けます。我々通称男前って呼んでますけど、もうちょいだな。出しましょう。なかなかいいように焼けてる。せめてかっこいいパン焼きたいな。冷凍の生地のようにはかっこよく焼き上がるんです。結構これも焼き込むんですね。焼き込んだ方が美味しいです。いろんな味のコントラストが出るので。味のコントラストが出るんですね。苦い部分とバターの濃い風味の部分と中の白い部分とかアロマがする方が食べ物として好きかなっていうのがあります。最近もうメモリが見えなくて参っちゃいますね。基本的にこの子ら水分が多くてダルンダルンなんで、緊張が取れたらもうすぐ入れてあげる。もう出しちゃおうかな。出しますね。よいしょ。
今日の朝のパンですかね。わかめのパンのわかめ。なんかあんまり説明できないです。なんでこんな味になるのか。頭ではこうしたいなと思って作ってます。結構高加水なんで皮は薄めですね。こんな感じです。柔らかいです。もうちょいだな。ちょっとどうしようかな。引っかかった。しまった。もうミキシングの前の段階でもう生地ができてるんで、こんなに綺麗な膜できないんですよ。満点って15、あんまり20度は超えてほしくなくて、20度超えるときは発酵時間で調整して、普段2時間発酵させるところを1時間半にしてもう冷蔵にするとか、いいと思います。開いてますね、これは。とにかく生地がつながらないのでミキシングは多めになるっていう印象。お待たせしました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。お待たせ。今日パンパンでもともとハーフがなる。それからハイジの卵サンド。噛んでると美味しいんですよね。で、本当何もつけなくっていいっていう。本当は。だけど何かちょっとバターでも塗っちゃったらもうごちそうになっちゃう。やった。ありがとうございました。また来ます。はい、ありがとうございました。すいません。バタール。はい。以上です。常連からスタッフになったって聞いたんですけど。はい。それは事実なんですか。事実です。土曜日に出勤してください。ここで働かせてくださいってお願いしました。はい。なんかお客さんもすごくいい方ばっかりで、なるほど。働きやすいです。ありがとうございます。また。めっちゃ臨月の時にも来てくれてて、買い物にね。そうです。それで無事生まれて。大丈夫ですか？すいません、とんでもないです。ありがとうございました。気をつけて。毎週、はい、うちのお店で使うパンをうちのホットサンドに使わせてもらってるんですけど、この納品に来るたびにこの立ち話で毎週いろいろちょっとしたアドバイス、お店のこととかもいただいてるんで、ちょっと講座に通ってるみたいな。なんかいろんな人見てきたんですよ、やっぱ飲食で潰れていく人いっぱい見てきたんで、なんかでも聞かない人ほど早くなんかいなくなるかも。まあ彼はなんかそうっすかって聞いてくれる。あとやっぱり一番でかいのは店にとってはカレーのレシピというかそうですね。
タレのレシピを教えてもらったんです教えてもらいましたはいやっぱりごちそうになったのそれでパンだけ作れるんじゃなくてやっぱ料理とかお酒とかいろんな知識があった方がいいとかなんか総合的な感じだよね結局お店やるっていうことはねだからいっぱい遊びなって多分言うんだろうね俺はねみんなにいっぱい遊びなって感度高いうちに若いうちに経験した方が